徳島県道大利辻線の紹介をしていきます。徳島県道大利辻線は三好市、徳島県三好市池田町松尾から徳島県三好市井川町辻までを結ぶ道路です。途中不通区間があるので、今回は黒蔵湿原から辻までの部分を紹介していきたいと思います。黒蔵湿原は水輪停車場黒蔵線から接続しています。黒蔵湿原が広がっています。黒蔵湿原は脇道に入っていきます。そしてその黒蔵湿原から井川町方面に向けていく道が大利辻線の本線となります。道は19キロほどです。 1.5 車線から 1.8 車線ぐらいの道が広がっていきます。貝の山山系が見えます。そして降りていく道が先に見えます。県道140号線は途中影野という地域を通り、貝の山方面への交差点もあります。途中分岐があるので迷わないように気をつけてください。途中辻地区に降りていくまで井内地区というところがあります。古い町並みが広がっています。ここは道が狭いので気をつけて通りましょう。そしてその井内地区を越えると道が改良されて2車線の道路が広がっています。走りやすい道です。そしてトンネルがやがて見えてきます。すると国道192号線は間近です。黒蔵湿原から辻までの道のりは19キロ、車だと30分ほどの道のりになります。国道192号線との交点で終点となります。以上、県道140号線大利辻線の紹介でした。ご視聴ありがとうございました。